教習車以外の車を運転するのがこれが初めてだったんで。ボーイズ&ウィルズ TV、 今日も素敵なオーナーさんと素敵な車に来ていただきました。お名前は？ケリーです。ケリーさん、どちらからいらっしゃいましたか？神奈川の山の方から。神奈川の山の方からはるばるこの車に乗ってきていただいた。はい、お仕事何されてるんですか？会社員兼、タトゥーアーティストをやってます。なんかちょっと興味深いですね。それはね、面白そう。そしてご家族構成は？パートナーと犬1匹の3人で暮らしてます。いいですね。そしてこちら車なんでしょうか？シボレーのエルカミーノです。珍しいですね。何年式？85年です。どんな環境で置いてますか？青空駐車場に置いてます。青空駐車場に置いてる。謎に包まれたケリーさん、いろいろ聞いてみたいと思います。ケリーさん、愛車遍歴を教えてください。初めての車です。初めての車。はい。こちら。はい。すごい勇気というか解消があると言いますか。なんでこのエルカミーノにしたんですか？もともとアメ車を探していて、免許取ったらアメ車買いたいと思っていて、で探してたところに友人からの紹介で、これがあるよっていうことで見に行ったんですけど、そこのスタッフっていうか、お店の人たちがすごいかっこよくて、この人たちから車買いたいなって思ったのもきっかけ。バイブスがあっちゃったっていうか。他のアメ車なんかこれ欲しいなあれ欲しいなとかそういうのもなかった？いや、最初はシボレのタホを探してたんですけど、これを見たらもう一目惚れ的な。そうですね。存在知らなかったですよね。全く知らなかったんで、僕もなんかね知ってるようでこう知らなかったんで、昨日ちょっと勉強したところですね。エルカミーノっていうのはジェネラルモータースがもともとクーペ型のピックアップとして作ってた車ということでございまして、このちょっといい意味でいびつな形がだいぶ特徴的ですよね。それで GMC でもキャバレノとスプリントっていう姉妹車も存在してたと。エルカミーノってスペイン語で意味知ってます？道です。道という車ですね。で、1959年にデビューして結構ね歴史のある車でして、で初代が出まして、こちらは何代目？これは5代目。5代目。ほぼ最終っていうか完全に最終ですね。80年代にこういう車が出てたってもうなんか興味深いですね。エルカミーノといえばなんかね、いわゆるピックアップトラックのイメージですけど、これなんかついてますよね。これなんですか？これはシェルがついてます。シェル、まさにシェルがついてるちょっと珍しいタイプのいい感じのレア車でございますね。エルカミちゃん、どこ気に入ってますか？このやれてる感じがすごい好きです。ピカピカしてないアメ車が。確かにね、もうこう使い込んだ向こうで走ってそうな感じがめちゃくちゃ雰囲気出てますよね。他には？あとは内装がすごい好きです。内装がね、めちゃくちゃいいですよね。このほぼ同色の茶系のね、アメリカンファニチャーそのままといいますかね。もともと左ハンドル、コラムシフト、ベンチシート、ヒダハンベンコラってやつですね。そうです。それが絶対良かった。それにもぴったり当てはまってたんで、完全なるヒダハンベンコラのもうお手本みたいな。アメリカの車ってほら大きいじゃないですか、ペタッと。そうでもないんですよね、この車。そうなんですよ。なんか大きいと見せかけて長いんですけど、車幅が普通の車のサイズ、セダンぐらいのサイズなんですよね。だから意外と運転しやすい。じゃあ気に入ってるとこばっかりで、ここはちょっと的なところもなし。いや、あります。あるんかい。ドアがめちゃくちゃ重いところ。それは重いかもね。あとはやっぱり燃費がそんなに良くないので、なるほど。ちょっと気になる。何リッターですか、エンジン？エンジン？忘れちゃった。はい、そして乗り込みましたら、もうね、なんて言えばいいんでしょう、この空間の良さ。色もいいし、広さもいいし、
あとベンコラだっていうことでベンチなんで、この横とのね関係性もなんかとてもいいですし、座り心地もいいですし、そうなんですよ。運転しててもあんま疲れない。なんか落ち着く要素しかない感じがいいですね。このねぐるぐるもねいいですよね。手動なんで。手動。このハンドルがお気に入りということでしたが。そうなんですよ。なんか細くて大きいハンドル、ステアリングに乗りたいなと思って、多分これ純正なんですけど、はい。かっこいい。かっこいいですよね。はもちろんエアバッグも何もついてないけれども。い。何もついてない。ねえ、あと気に入ったのがね、このインパネ、特にこのコックピット周りといいますか、メーターが可愛いのと、ここにもねエルカミーノとこうそういうのが入ってて落ち着く車内になっております。先ほど、ケリーさんが分からなかったエンジンですけれども、このエンジンはですね V6 の 4.3 でございます。覚えましたか？ V6 の 4.3。はい覚えました。覚えました。はい。税金高いんじゃないですか？税金来たから来たばっかりで。全然高くないんですよ。だって 4.3 ですよ。そうなんですけど、うん。8800円。8800円そんな安いんですか？そうなんです。1万切るんですね。なんで、その理由は？1年車検なんで。ああ、そっか。で1ナンバーで貨物車なんで。1ナンバー貨物車は8800円？そうです。いいですね、それね。そっか、2人乗りで貨物車ですもんね、これね。なるほど。初めて乗った時の印象覚えてます？いや、それが免許取った2ヶ月後にこの車を運転したので。ちょっと待って、何歳で免許取ったんですか？36歳で。36歳で免許取った逆算するとちょっと年があれですけど、この車85年式。そうです。そしてケリーさんも85年式でございました。36歳で免許取ったんですか？そうなんですよ。で、一発目これそうです。で、初めて乗った時の印象は？いや、もう全然覚えてなくて。覚えてないってどういうことですか？教習車以外の車を運転するのがこれが初めてだったんで。あ、他になんか友達の車とかでレンタカーとかで練習なしなし。いきなり。そうです。なるほどね。それは怖いでしょうね。今何年でしたか、乗って？今3年、8月で3年になるぐらいです。もう怖くない？もう、でも今もまだやっぱり運転するときはめちゃくちゃ緊張してるんで。緊張感を持ちながら。はい。じゃあこれ3年でもう毎日乗ってるんですか？それからは。いや、全然週末だけ。あ、そうですか。はい。なんか実家が横浜なんですけど、はい、実家にあとサーフィン行ったりとか。なるほど。キャンプ行ったりとか。川を見て。これでもサーフィン、キャンプに話しかけられません？女子が乗ってこれで降りてきたら。そうですね。すごい話しかけられます。姉ちゃんええの乗っとんなと。そうですね。なんか恋人の車とか親の車とか言われます。そう思われるかもしれないですね。どういうシチュエーションが似合います？海だけ？山だけ？いや、もう結構何でもかっこいいと思ってて、はい、海も山もシティもで、それこそ自分が住んでる結構田舎の方なんですけど、似合うなと思って。これ例えば都内のなんかね、ちょっとハイソなところで撮ってもそれはそれで良かったかもしれないですよね。確かに都内も似合う。行くことありますか、都内？私の運転ではないです。じゃあパートナーさんの運転で。あります。助手席の乗り心地はどうですか？いいですね。助手席の方が好きです。助手席の方が好きなんかい。なんで？ドキドキしないから。運転中はいろんなこと考えるので、はい、助手席の方がこの車を存分に楽しめるので。なるほどね。確かにそうかもしれない。なんで運転してもらってもいいですか？運転して差し上げます。じゃあ、はい。ありがとうございます。じゃあ帰りましょう。はい。ということで、助手席に座ってたらどうですか？助手席。やっぱりいいですね。いや、もうね、まず座ったこのシートの感じがいいじゃないですか。そうなんですよねえ、ふわっとしてて、視界も結構いいですよね。でかいけどあそこに
そうですそうです。エンブレムがついてるからあそこなんだなっていうのが分かるし、分かりやすい。緊張感もあるかもしれないけど僕もリラックス感しかない感じが。本当ですか？嬉しい。やっぱり V6 の 4.3 はちょっと踏めばもうふわっといい感じの加速をなるほどしますね。確かに結構出るんですよ。出るでしょうね。はい。踏むとこれはひょっとしてマイル表示ではありませんか？あ、内側に書いてありましたね、ちっちゃくキロが。あ、そうですそうです。でも最高速140までしかないっていうのは結構意外でした。一回も壊れてないってすごくないですか？そうですね。本当にトラブルがなくて3年間でノートラブルってすごいな。85年の車でね、いい答えに当たったんですね。ケリーさん趣味は？趣味はいろいろあるんですけど、サーフィン行ったり、本読んだり、犬と散歩するのも好きだし、絵描くことも好きですね。絵描くのも好き？はい。タトゥーを始めるっていうのはなんか絵と関係あるんですか？あ、そうですね。もともとイラストレーターとしても仕事はしてて。そうなんですね。そうなんですよ。よく行ってたコーヒー屋のお兄さんに、風貌が彫師みたいだから彫師になったらいいじゃん、もう絵も描けるしみたいなことを言われて、なるほど。ハッとして、あ、そういう道があるのかと。でもやっぱり母は私のタトゥーを見つけた時にすごい、あんまりいい反応はもちろんしなかったので、そう両親を困らせるような職業はちょっとなと思いつつ。なるほどね。でも今ご両親はご理解されてる？そうなんですよ。すっごい。なんでですか？なんかきっかけあったんですか？母が68歳で、フランスに留学に行って、タトゥー普通にいろんなところで入ってるのを見て。そうですね、圧倒的に多いですよね。そうなんですよ。その自分の価値観の外側にあったものがタトゥーはもう本当にダメだっていうのから、まあ別に生きていけるのか入っててもみたいなところまでちょっと変わってくれてたんですよ。価値観変わった。そう。よかったですね。本当にやりたいんだったら、芸術として消化できるのであればいいんじゃないかっていうことで。なるほど。どうですか、そうなられて今？すっごい楽しいです。すっごい楽しい。私がなるってなった時に体を貸してくれる友人がたくさんいて、来らしてもらって、すっごい楽しいです。僕も入れてほしいんですけど。もちろんです。いいですか？お願いして。ありがとうございます。楽しみ。その絵を描く始めるなんか原点とかあったんですか？きっかけみたいな。両親がもともと美術系の仕事をずっとしてて、なるほど。父は今もアーティストをやってるんで、ちっちゃい頃から絵描くとかなんかものを作るっていうのは、すごく身近にありました。なるほどなるほど。うちは父親が作業場にしてたアトリエがあって、そこにすごいいろんなものがあったので、例えば、絵の具もそうだし、絵の具の種類もすごいし、本当になんかアトリエって感じだから、そこからいろいろ取って遊ぶ。じゃあもう最高の遊び場。そうですそうです。めちゃくちゃ恵まれてました。ケリーさんって本名ですか？ケリーは本名ではないです。違う。恵子さんとかそういうわけでもない？全然関係ない。どこからカミングフロムにしたんですか？これは高校時代からのあだ名なんですけど。なるほど。すっごい仲良かったスケーターの友達がいて、当時 MTV で、オジー・オズボーン一家っていうリアリティ番組やってたんですよ。やってましたね。でそこに出てくる、オジー・オズボーンの娘のケリー・オズボーンっていう、でその子が白くて太ってて、めちゃくちゃふてぶてしかったんですよ、もう笑顔とかしないみたいな、それが私にあまりにも似てて、
そうですね、そこからお前似てんなってなって、友達がケリーだと。そう、そこから気に入ってずっとつけても、あ、そうなんだ。名乗ってる。まあ、確かになんかケリーですって言われて違和感のない雰囲気だからよかったそう、もう多分だいぶ板についてきたケリーが。そうですよ、だってもう20年近くそうです、ケリーで。そうですよね。自分の人生ほぼケリーじゃないですけど、半分以上。半分以上そうなんですよ、ケリーでやってる。ケリーでやってるはい。今後どういう風に乗っていきたいとかもありますか？やっぱりちょっと、このやれ感が、進行するのはちょっとかわいそうだなって思うので、今のまま維持したいので、ガレージとかが欲しいなって思いますね。やれ感は直すんじゃなくて、はい、このやれ感キープ。なるほどね。はい。はい、今日はですね、ケリー・オズボーンさんとエル・カミーノさんでお送りしましたね。いやー、本当にね、大だからゆったりとしたベンチコラムシートに座ってこのね、海沿い走る最高のドライブでした。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ最後にケリーさん、はい、100点満点中何点でしょう？100点で。100点。ほう、その理由は？この車を所持してるってことが、幸福っていうか幸せなんで。なるほど、いいですね。じゃあ最後にズバリ、エルカミーノ乗り続けますか？乗り続けます。乗り続ける。はい。ということで、ケリーさんとエルカミ、最高の組み合わせだと思います。